さあ、有吉のサンデーナイトドリームは私が有吉弘行でございますけれども、本日、平子ちゃんがですね、ちょっとサバの食べ過ぎですかね。なんかちょっと、いないんですよね。そうですね。はい。なんかお腹壊したのか、熱出たのか。ね、本人は食べてないって言ってますけども、実際多分食べ過ぎて。よくわかんない、ね。はい。ちょっと今、ちょっと遅れてくるという話があるんですよね。はい。だから、ちょっと困ったことにちょっと、怖いな。なんか、ジョジョかな、うん、これ。なんか、俺、スタンドが見えるけど。うん、山本ですよ。スタンドじゃない。違いますよ。遠隔操作型の、うん、平子の遠隔操作型のスタンド、うん、実現してる俺ですよ。え？俺は俺でしかないんですよ。すごい能力者だろ。人を不快にさせる。凡人ですよ。え？ただの凡人。凡じり？いや、凡じりじゃないですよ。どうしたんすか？どうしたんすか？えらく、ずいぶん冷たいじゃないか。冷たい。このスタンドは。いや、つんけつんけ来るから。俺のスタープラチナでボコボコにしてやる。やめてくださいよ。不快にさせますよ。だからまあ、とりあえずは、はい、ちょっと二人で進めてまいりますけどね。お願いします。はい。まあ、ツイッターなんかでもよく言いましたけど、はい、まあ、これ、まあ、どうかな、ここで話していいのかどうか、ちょっと時間の割り方がよくわかんないけど、まあ、最近はもう時間の割り方なんて関係ない。突然歌どんどん別にじゃんじゃん喋っても勝手にブンってラジオってね切れるもんだってこと思いましたから。大丈夫なんですけど、あの山本が時計買ったんですよね、はい、そうなんですよ。ツイッターとかでやりました。山本本人のラジオでもやったのかな。あ、話させていただきました、はい。あとは、まあ、平子とかもいるかな、ね、平子とかのラジオとかでもやってるかどうか知らないけど、はい、山本くんが時計買いまして、はい、いわゆるロレックス、はい、実際のさせていただいております。はい、ロレックスという名の、はい、ソセックス。言ってたんだこれ。ロ。ソセックス、ね。いや、ロです。ロセックス。ロレックスです。ロレックスのバッタモンのロセックスじゃないですか。何にも、正規。ちょっとです。正規、はい。いや、違う。正規品って意味の正規。正規品。違いますよ、その。それを股間に当てて。男性器品じゃないですよ。それを股間に当てて、女性を喜ばせる。なんで結構いい金だ、天下だ。違いますって。バイブとかじゃなくて。バイブ。ローターです。ローター。いや、実際。買ったんですよね。はい。ロレックスをね。の一緒に行かせていただきまして。うん、その、はい、その額、なんと、110円。5、まあ、いや、違う。ジュースも買えない、昨今。110万円。5。115万円。はい。これだ、すごくないですか。いや、すごいです。もう、俺ビビりましたよ、ちょっと。はい、僕なんて、ちょっとまあ、トンネルズさんの番組で、はい、まあ、時計を買うっていう企画があったからね。はい。そういうの結構初期の頃、連れてってもらって、はい。僕もロレックス、買わされたんですよ。買わされたっていうか、まあ、買ったんだけど。はい。それが80万円。そうでしたね。です、番組で、はい。最終的にはもう結構、いっぱいいろんなもん買うことになって、日村さんなんてポルシェ1000万で買ったりとか。はい、よろしく。そんなのがあったけど、俺初期だったからまだ80万円ぐらいの時計買って、はい、おー、すごいってみんなが驚くぐらいの感じだったからラッキーだったけど、はいはい、まあそれで買って80万円ぐらいの時計だけで、はい、もう、それまで俺時計なんてしたことないぐらいでしたよ。はい。ていうか、あんま好きじゃないしね。こうなんか手が、なんかムズムズするっていうか、うん、あんまりしないんだけど。はい、まあそれを機に時計するようになって、まあ良かったなとは思ってるけど。はい、まあだから自腹で、まあ買ってはいるんだけど、はい、自分の意思でこう、買ったっていうことはないのよ、時計を。はい。それが山本110万円、115万円でしたっけ？そうです。はい。何、どうしたのかなと思ってさ。いや、やっぱり、はい。平子さん。まあ、死ぬの？死なないですよ。なんでこれ。え、最後っぺみたいな時計ですか？いや、なんか、はい、なんかなと思ってさ。いや、全財産叩いてってわけじゃないですけども、うんうん、やっぱり平子さん、有吉さんが本番前に話してるのを聞いて、うん、やっぱかっこいいなと思ってし。まあ、平子もなんの理由か、何のきっかけか知らないけど、時計買ってたんだ、はい。そうですね。なんか、息子にいつかあげたいっていう理由だったらしいんですけれども。息子にいつかあげたいって何それ。変な番組、通販番組じゃないんだからさ。息子にいつかあげたい時計、みたいな。まあでもそれあったな。まあ、ね、はい、いい年齢では年齢だけど。はい。それでそれに、なんか、刺激受けて、はい。買うって言い始めて。はい。100万の束持ってさ、はい、ちょろいやいやいや、はい。あんなの俺マジで、俺ギャングだったら一発だよ。いやいや、それゲームやりすぎなんですよ。レッドデッドやりすぎなんですよ。いや、こいつ楽勝だなと思ったんですよ。そんな、日本にあんまギャングいないですから。ああ。はい。結構、ジップロックみたいなのにさ、100万入れてさ。はい半透明の集金袋に。そうですよね。はい。
あ、これちょろいし、これちょろい仕事だな。でもまあちょっと高井さんとか辻君も見てるしな、はい、今やったら通報されるからちょっと。今やろうとしたんすか？このスタジオの中でやろうとしたんすか？と思ってたけど。おっかねえ人だな、もう。いやね、それがなんていうかな。はい。なんかの納得いかないこといっぱいあってさ、まあ山本のラジオ聞いてる人がいたらまあ二度手間になるけど、はい、いやいやいや、結局ドンキホーテで買ったんだよな。はい。はい。ドンキホーテで115万円の時計買ったんだよ。はい、で、はい、俺らはだから平子も俺もそうだったけど、別に意地悪したいわけじゃないしさ、はい、別に俺らが買えって言ったわけでもないし、全くそんなわけじゃございません。勝手に僕時計欲しいんですって言い始めてさ、うん、はい、んで、あ、じゃあ、ついていこうかって言ったら、うん、じゃあ、ドンキホーテで。はい。僕が、そこに売ってます。俺だってもっと言って、はい、ちゃんと六本木にも、どこ、銀座だとか、ああいうところ行ったら、正規店あるじゃない、ロレックスの正規店あるから、はいはい、正規店とかで買った方がいいんじゃないのって、あの、メンテナンスとかケアのことも考えてって言ったけど、はい、ドンキホーテで買います。はい。やっぱ今すぐ、あの、終わった後に、うん、このラジオ終わった後、先週行きたかったんです、そのまんま。はい。それでなんかそれで調べてきて、六本木店が一番品数が多いというのだけは調べてまいりました。はい。っていうか、六本木ってさ。はい。ちょっと、一旦ブレイクしようか。Stay Night Dreamer Live On Air。さあ、こんばんは。トブロの真珠、広島軍団階段軍事の草、有吉弘行です。東京半蔵門 JFN スタジオから生放送、サンデーナイトドリームアシスタント、今日はとりあえずお一人。はい、タイムマシン3号山本浩二です。貴景勝がね、優勝ということで、はい、いや、時計の話はなんでいけるんですか今これに。俺が優勝ですよ今日は。気になってるから。気になりません今日に関しては。リスナーの人、そういえばこれ山本の話だと思って俺ゾッとしたんですよ。違う違う、いいんですよ。いや、これ興味ないじゃないですか。いいんで、六本木店行って、ドンキ行って、そっからですよ。はい、いや、六本木のドンキに行ったんだけどさ、はい、なんていうのかな、やっぱり今日本結構不景気なのかなと思うのがさ、はい、日曜日の六本木の街が結構スカスカだったよな。人いませんでしたね。ああ、はい。ほんで結構一等地みたいな交差点からすぐのところにもうケバブのでっけえ店があってな。2軒連なってましたね。なんか結構、六本木の久々行くからさ、はい、随分変わったなと思ってさ。で、なんか普通になんかドンキホーテ六本木行った時入るとさ、はい、ああ立派なドンキホーテの大きな水槽あってとかさ、うんうんうん、うわあいっぱいお薬置いてあるなとかさ、はい、なんか楽しいとこだなやっぱりドンキホーテってって思うんだけどさ、はい、やっぱロレックスいざ買うと思ったらさ、ん？このガチャついた感じのところで大丈夫かっていうかさ、なんか入ったらもうあのほら独特の香水いっぱい置いてあるじゃん。ありますね。だからもう完全に風俗店の匂い。だから普段雑貨買いに行くときはさ、こんな心強い店はないねって言ってさ、何でもあるからなって思って入るんだけどさ、頼りがいがある店って入るんだけどさ、さすがに山本の100万円のロレックス買うにはさ、ちょっとこれ大丈夫か。来るお客さんも日曜日のもうあの時間で結構スカスカの六本木にいる人たちだから結構酔っててな、みんなな、なんか結構、おい、兄弟行くかみたいなな。そんな人多かったですね。何言ってた、何階だこれ、下か上か下、俺下行きたいんだけど、これ上ですよ、あ、じゃあ乗りますいやいや、下上ですよなんていうぐらいの。ありました。人がな、結構いるからさ、俺大丈夫なのかなって思ってさ。僕その時100万円のバッグ抱えてるんで。なんか入ったバッグ。で、山本の情報では、その六本木店にはその時計専門のコンシェルジュみたいな人がいらっしゃるっていう情報があったんだよな。はい。ああ、じゃあまあでもそれやっぱりじゃあ、売り場に行けばあるのかなと思って。行ったら、なんていうのあれは。金髪が伸びきって黒髪のプリンの、はい、金髪プリンの T
店員さんいてな、牛島くんのホスト君みたいな、そう、牛島くんのホスト君みたいなお兄さん、いやコンシェルジュの人かなでまあそれはな、はい、まあいい、まあいいよ、もう山本が買うことだから、はい、俺ら関係ないからと思って、はい、じゃあ山本じゃあ見てろっつったら、はい、山本の顔がみるみる青ざめてなんであんな青ざめんの、病気みたいな、マジで、はい、なんていうのかな、グリーンジャイアントみたいな色になってたよ今分かりやすく言うと、今なんだあれハルクハルクみたいな顔色なってさ、はい、なんか息がもうはっはっはっってなんか、はい、でコートも脱ぎ始めるさ、はい、どうインフルエンザになったのかなって思ったの、ね、違います、急激にさっきの変な酔っ払い兄弟のインフルエンザもらったのかな、早いです、もう映ってないです、あそうさあなんか、はい、何どうしたって、いやいいっすね、いやいいっすねありますねありますねってくる、いやあそうってチラッと見たら、はい、200万っていうの置いてあったんだよね、結構高いの、はい、うわ200万って書いてあるな、はい、あとはって見てみたら、はい、40万、はい、30万、はい、40万みたいな、うん、まあレディースみたいなのがボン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 と置いてあって、はい、あこれ多分自分が欲しい感じのモデルがないんだなと思って、はい、だけどここで話してた限りでは、はい、いやもうどんなのでもいいんです、はい、とにかく行ってすぐ買います、はい、俺の男気見てくださいみたいな感じで言ってたから、はい、たあじゃあ200万は買うことないから、あの30万、うん、40万円ぐらいのやつを買うのかなと思ってたら、はい、って店員さんに、その牛島くんの、はいはい、ホストくん、ホストくんみたいな人に、はい、なんかこれ今これだけですかね店頭に並んでるのだけですかね、はい、はい、そうですよ、はい、あいつ言ってた、あっさり俺の気も、はい、そうですよ、俺の気も知らねえで、あいつはっきりした、そうこの覚悟、そしたらっていうか、だからなんでどうしていいのないのか欲しいのがって、はい、はい、ちょっと電話していてもいいですか他のドン・キホーテに、はい、でドン・キホーテ中目黒店、中目黒店に、はい、かけさせていただきました、かけたね、はい、さあ何本か数本ありますっていうふうにおっしゃって、はい、はい、じゃあちょっとあの係のもの見させますんで、ちょっとつって折り返し来ますからっつって、はい、待てども折り返しの電話ないんで、中目黒店から、ね、はい、すぐ折り返しますっていう連絡がサービスセンターから来たはずな、その間俺と平川もなんかチラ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 他のところ見て回っててさ、はい、山本も店の前でもう汗かきながら真っ青の顔しながら電話ずっと、電話をずっと眺めて、はい、折り返し来ないですもんだっていやだから言ったら俺もこんな時間だし、はい、やっぱりなかなか向こうもそれは忙しいからすぐ折り返しの電話なんてないよって言うんだけど、はい、いや、はい、すぐ折り返しますって言いましたからもう待ってんの嫌だから行こうよって言っていただきました、いやもう中目黒行こう、じゃあすぐ行ってみようよって言って、はいはい、行ってなかったらまたじゃあ今日は諦めようということで、はい、中目黒、その代わりタクシーでお前出すよっつってそれはもう、はい、はい、気持ちよく出させていただきました、だからもういきなり100万円の束が崩れる、99万7000円ぐらいになっちゃうんだよな、で中目黒店行ったら、はい、あったんだよな、ありました、ちょうど100万円ちょいぐらいのやつ、ちょうど110万円か108万、115万ぐらい、はいはい、のやつがあったんだよな、はい、それでなんか買うんだろ、はい、これ買うのっつって、いいですかって言って、うん、これ買いますって、これもう115万だから足が出てるからすぐ金下ろしに行って、はい、俺は言ってたんだよ、平子とお前が金下ろしに行ってる間、はい、あいつ頭おかしいんだよそんな会話知らなかった、普通ドン・キホーテで時計買う序盤に買うけど、はいはい、100万超えるような時計買うかねなんつって、やっぱお二人で行きたかったんですよ俺は、うん、だからあったんだよ、なんか結構フィラのさ、はい、スポーツブランドのフィラ、はいはいはい、フィラの時計、はい、7000円、それもいいですけど、あれ可愛くない、すげえいいんですけど、フィラこと2人で今日のテンション違うんですよあのフィラ可愛くない、可愛いんですけど言ってて、うん、言ってたんだ、そしたら帰ってきて、すぐ帰ってきてよ、はいはい、近くに ATM があったんですよ、ドンキーラにあったんですよ、うん、はい、で店員さんにまたじゃあちょっとこれ見せてもらう、また聞いてたらでも店頭にあるのこれだけ一応、うん、念のため、はい、はい、買うわけないと思ってるから、ね、人の気持ち、はい、はい、
冷やかしかと思って、うん、ちょっとつけてみてもいいですか、はい、ブッカブカのやつ、ジャラジャラブッカブカの時計ブッカブカの時計はめて、はいはい、アームバンドみたいな位置に来てました、はい、いいのかな、フレディ・マキラでは腕二の腕にするぐらいの位置まで上がるようなやつで、そんなブカブカでした。で買いますって言ったんだよな、はい、そう店員さんがは言ってました、はい、いやこれ買います、え、はい、あ、はい、で100万円お前120万円ぐらい、はい、下ろしてきたのも含め出しました。それ店員さんがあのインカムで、はい、今からお金数えます、ぼ、募集します、 お金数えるメンバー募集します、館内に広がって、何何何何館内放送、何何で何で、うん、みたいな、いやあのロレックス売れました、あいつらで何人か来てくれてゾロゾロゾロちゃんと数えてな、本当に本当にみたいな、うん、バイト組みたいな、みんなちょっと笑ってて、はい、嘘でしょ、まあ俺ら見て笑ってて、うわ有吉、はい、平子じゃんっていうあれで、ね、笑ってんだけどさ、はい、ちょっとクスクス笑いながらな、お金数えてな、本当ですよ、ほんでいやなかなかそんなもん出るわけないからさ、はい、は箱箱みたいな箱どこあったっけ、誰知ってる誰知ってる、誰知ってる箱どこ置いてあるのみたいな、はい、ちゃんとケースを持ってきてくれたけど、でも5分ぐらいかかってました、運んでくるんだ倉庫探して、ほんで結局ブッカブカのやつでサイズ合わせ、サイズ調整できる人が今いませんっていう風になってな、はい、専門の人がいわゆるコンシェルジュ的な人がいないから、夜勤では入ってないんでって言ってた、ね、はい、コンシェルジュだから、コンシェルジュって、はい、だからまた後日来てくださいって言われてた、はい、ほんでナース行ったんだろ、ナース行きました、別日に行きました、はい、ほんで今いざしてるけどちょっとブカブカなんで、ちょっと緩いですちゃんと合わせてこいよ、わかんないですよ、かんないサイズ、正解がわかんないですよ、いやだからその、はい、すごいなと思ってさ、よくあんなところで買うなっていう、でもあの日逃したら買わなかったような気がしますね、あの日あのタイミングで出会ったっていう、後悔してんじゃないかなと、全くです僕は、本当、はい、俺だったら絶対後悔するな、言わないんだそういうことを、だっていらないじゃん、いりますよ、俺仕事でたまたま買ったけどさ、はい、そんいらないじゃんだってマジで、いやいやいや、別にお前だって子供もいないじゃん、天涯孤独の身じゃん、これから分かんないでしょ、親もいないし、親いるんですよ片親、あそう、はい、母親が健存ですよ母じゃないんですよ、だから、はい、いやすごいなって、やっぱり気分上がるもん、上がりましたよ、その後だってお酒飲んで美味しかったじゃないですか、あ、はい、ラジオに西野スイカ、はい、熊本ドンキホーテでロレックスを買う山本、はい、みんなと違う店で熊手を買う西堀、うん、同類ですね違う、それは違うよ、一緒にしてほしくないな、西堀に会ったから聞いたのよ、お前この前ラジオで言ってやったんだ、お前の異常行動のこと、みんな怖いっつってたぞって、はい、みんなで熊手買いに行ってんのにみんなと違う店でこっそり熊手買ってに無表情で立ってるのめちゃめちゃ怖いのよいやーやっぱちょっとなどうしたのあれ、そういえばどうしたんですかあれ、いやなんかちょっとやっぱ弦担ぎなんでちょっと弦を変えようと思って、なんか分かったんですけど、いやです言ってくれりゃいいじゃんそれ、なんか、ね、ああ説明不足でしょ、うん、だから何でも別に面白いとか思ってないの、普通にそうか本当に、まあ、あの気の向くままやった行動なのよ、別に悪いも良かれも悪いも良かれも何にもないの、ただ本当に別にただそれだけ目の前のラジオの岩り FM 岩手、山本さ、はい、これだけは言っとくな、何もしレッドデッドリデンプションだったら、はい、俺らは、うん、お前の腕ごと持ってってんの、うん、怖いんだよなんだよ、時計やるよそしたら、言ってくれりゃ、俺レッドデッド今、はい、カバンの中にライオンの手入ってるから、意味わかんないっすよどうやって使うんすかそれ、はい、ライオンの手って、ライオンぶち殺したんだいやいやどういうことなんですか、手ばっかりライオンぶち殺してライオンの手を持って歩いてんだよ、いやいや何になるんですかそれ、ライオン狼のおしっこじゃあるまいし寄りつかないですか誰か、油断するなよ、油断なんかして、いや常に警戒してますけど、その長い顎をな、はい、安全靴でね短くしてやる、うん、ボーンと蹴飛ばしてその後腕持ってってやる、なんで最初ね腕持ってってくださいもう、まあ、山本の時計の話なんて長々と話しててもしょうがないですよ、まあ、気分が上がったんならいいわ、いやめちゃくちゃ上がりましたよ、あそう、はい、よかったじゃん、うん、やっぱその後の仕事もやっぱよかったですその後の仕事、その後の仕事は有吉ベースではあのおむつつけておしっこ我慢するっていう仕事だったんだ一発目の仕事されて100万円の時計を持った男がする仕事じゃないんだよ本当に一流のサラリーマンみたいな時計だけ持っといて、はい、やってることをおむつつけて正面漏れた漏れたって大騒ぎしてんだから最高した最高でしたよ一旦ブレイクします、はい、Stay Night Dreamer Live On Air
だけどはっきり言ってさ、やっぱまず俺の大、はい、今日時計してる山本初めて見た感想ね。どうでした？やっぱ似合ってないよ。いや似合うような男になるって意味で買ったってのある。やっぱ俺絶対フィラーの方がいい。いやフィラーもいいですけど。フィラーのやつ。いやいや。フィラ100本もおかしいでしょ。いや、で、それでさ、なんか、それでちょっとドンキョ、お前が買ってる間、はい、お金計算してる間とかさ、はい、俺らひらことうろちょろしてたけど。してました、はい。山本の持ってる財布見たっつって。あ、見ました。はい。はい。めちゃめちゃボッテガの偽物みたいなの持ってた。めちゃめちゃそれ言われて恥ずかしくなったの。めちゃめちゃ、もう完全にボッテガの完全なる偽物。はいね、それまで全く何の気なし持ってたんですけど、めちゃくちゃ恥ずかしくなって、それなら似せない方がいいじゃんっていうやつあるじゃん、はい、似せちゃったら終わりでしょうみたいな、それ持ってるからさ、いやあれマジでボッテガのバッタモン持ってるやつがあんな100万円の時計したってバッタモンに見られると思われたぞ、あんなもんやっぱり人がついてってないなっつってさ、買わせろ買わせろっつって山本時計買ったんだから財布も買えっつってな、はい、で金曜日、うん、平子さんと待ち合わせたんですけど、ちょっとそれがごあたになっちゃって行けなかったんです、はい、あ、行けない、買おうとしてた、行こうと思ったんですよ、もうそれに見合う男になろうと思って、はい、いや見合う男にはなんないと思うよ、なんかやっぱり時計が腐っていくと思うよ、腐ってないよこれ、丈夫なんですよこれ、錆びてきてない、知ってます、まだ1週間ですよ、めちゃめちゃ錆びてきてるよ、めっちゃ頑丈ですよ、今日はね、勤労感謝の日ですから、メッセージテーマこちら、仕事の話、あなたが今している仕事、これまでにした仕事やバイトの話、親兄弟家族のことでも OK、 仕事労働に関するメッセージを送ってください。まあ仕事労働してるリスナーがあんまりいないと思うから、なんかまあいいですよ、まあ働いたこともありますとかね、ありますありますよ、皆さん家のお手伝いしてますでもいいですし、はい、何でもいいです、宛先、はい、有吉弘行のサンデーナイトドリームのホームページにあるメールフォームから送ってください。ネットで有吉 JFN と検索すれば第一番上に出てきます。ここでちょっとお知らせ、はい、リーノ曲いく、はい、じゃあ曲いきますか、曲いきましょうか、なんかクイーンかな、あなるほど、いきましょう、クイーン、そうですね、ボヘミアンラプソディの映画大ヒット中で有吉さん見に行かれたということで、クイーンでボヘミアンラプソディ、さあというわけで有吉力サンデーナイトドリーマー、ここでですね、なんか馬の蹄にサバ缶はめた変な馬でパカパカ言いながら平子が帰ってきましたけど、はい、アルコ&ピースの平子です、遅れました申し訳ございません、どうした、なんかカッパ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 っていう馬に乗ってやってきたけど、はい、やっぱどうしてもサバ缶が大好きなもんだ遅刻した身ですからもう、あそう、何でも飲み込みます、大丈夫、薄笑い万年の子平子、はい、岩手県に行ってきたらしいな、はい、お土産に何の缶詰買ってきたんだこちらのサバの缶詰を仕入れさせていただいておりますすみません、ご当地のなかなかちょっとね、ほやかな、ほやなんかもいいですね、いや最高でした、ボヘミアンラプソディ見に行きましたけど、見てないよ、僕は平子見た、僕は嫁と行きました、最高だったね、エーロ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 おまんたんペロペロあんたんペロペロおまんたんペロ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 、本当にまだベロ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 やばいよこれ、お前ら、マーロー、うん、あるんですよこういうシーンが、知らないウェンブリースタジアムのお前、おまペロペロ何言ってる、言ってなかったっすけど、最高のシーンがあるんだ、あーろー、はいはい、あーろー、これね、おまたペロペロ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 って言ってない、お前見てないから何も分かんないよね、見てないですけどコール&レスポンスがすごいんだよな、すごい、すごい、さじゃあもう大観客もすごい人数、はいはい、もうかっこよかったよ、はい、本当にかライブエイドでのワンシーンですね、うん、あ見てない、見てはいないですけども、
いや、もう俺なんてもう、あれだからね、あれ見てから結構、まあ仕事で一回剃っちゃったんで後悔してるけど、やっぱりヒゲとサングラスで仕事しようと思って。そうでしょ。やめた方がいいですよ。俺マジであの映画見てから、俺ちょっと鈴木雅之さんの見る目変わったよ。いや、もうほぼだって、フレディ・マーキュリーじゃん。和製フレディ・マーキュリーって言えば鈴木雅之さん。言われてみればそう意識はされてんのかもしれないですね。そんなイメージなかったですけどね。ボヘミアンな雰囲気はやっぱりありますよね。いや、結構ほらやっぱりな、あの、レディー・ガガが一番な、影響を受けたのは、やっぱりクイーンだ、フレディ・マーキュリーだっていうのがあって、レディオ・ガガっていう曲の名前から、レディ・ガガっていう風にしてるわけだけど、それぐらい影響を受けてるけど、やっぱり鈴木雅之さんはやっぱそれ以上に受けてるよね、影響を。まさに格好がもそうだけど、サングラスにヒゲという。独自のもうあれだよ、ね。山本慎也さんなんかもそうだったんだろうな、って。ああ、言われてみるとですね。みんなだからそうやって影響を受けてんだ、クイーンにな。でも年齢から言うと山本慎也監督のことを、かもしんないよ。クイーンは、だって、大の親日家だったからね。日本が大好きだったから。マーキュリーが監督の。そういうことだな。ありえないですよ。アポロキャップさえ被ってないけど。いや、被っていないですよ。映画ではね、その部分は割愛してた可能性もありますよね。山本慎也、フレディ・マーキュリー、谷村新司と来て、鈴木雅之とある系譜があるよね。グラサンヒゲの。横に縦に。流れていくんですね。すごい人だなと思いましたけど。いや、フレディ・マーキュリー。じゃあ、魂は受け継がれてるんですね。いや、俺見に行きますよ。そんなこと言ったら。確認しますよ。何を。で、二人怒りますよ。いや、だってあるから、コール&レスポンスのやつは YouTube とかにも残ってるから。うんうん、いや、なんか、動物がアテレコしたのとかで、なんかよく載ってましたよ。え？その動物がフレディ・マーキュリーの、うん、セリフを言ってみたいな、そう、ちょっと面白動画みたいな。あ、そうじゃない。はい、何言ってんの？え？そんな面白動画見るような人じゃないんだ、フレディ・マーキュリーっていうのは。いや、沈んじゃったな。すっげえ気合いもらったってよ。え？そんな何言うかな。はい。おまたペロペロおまたペロペロペロな、なにペロストリップ見に来てんのペロマンタンペロマンタンおまたペロペロおまたペロペロうせえなもうスネイナイトドリーマーライブオンエアSend us a message using the form on the Sunday Night Dreamer homepage. www.jfn.je/dreamer. Stay Night Dreamer.さあ、ということでね、いろいろやることあったんですけど、ちょっといろんな話でちょっと飛び飛びになってるんですけど、ね、お知らせございます。番組アシスタントの祭り、アシスタント総選挙をですね、今年も開催いたします。今年で8回目となりますけれども、うん、投票は JFN パークにある番組のホームページからできます。うん、明日のお昼から投票はスタートとなります。はい、昨年は初の2部制で実施しましたけれども、今年は例年通りシンプルに、みんな同じ枠でやります、うん、あなたがこれぞと一押しするアシスタントに1票を投じてください、エントリー20名でございます、うん、番組のホームページからジャンプできます。ぜひチェックしてみてください、はい、平子、安田、石沢、酒井、和賀、松崎、関、吉川、西堀、落合、金木代、山本、山野、山崎モータス、ノッチ、滝沢、長島、吉本、杉、関谷、などなどでございますね、うん、まあ出てないやつもいますけども、まあ一応まあ人気投票ですから、一応誰でもいいから、入れてやってください。はい、毎年不正が行われております、ハッカーの人によってね。うん、そうですね。まあでもこれは本当に、ハッカーとこっちの JFN パーク側の、やっぱり、いたちごっこというか、うん、追いかけっこでございます。だからそれどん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 毎年こっちもセキュリティ、ファイアウォールを高くしてますから、今年はセキュリティを打ち破るようなことはできないと思います。あ、そうですか。そのもう、まあラジオ聞いてるようなクソハッカーと思うよ。絶対に、破れない。セキュリティシステムを敷きましたので、いよいよ正規の順位がついに今回は、ね、正しい順位が出ると思います。なるほど、昨年去年は1位は平子さんでございますね。はい、ありがとうございます。山本は、2部の2位です。2部の2位。ちょっとまだファイアウォールが甘かったせいで、金京さんにやられてしまいましたね。ぜひ皆さん投票してください。はい、
あとはですね、キャラクター祭りの方のちょっとお知らせも、ちょっと平子ちゃん。はい。今年この番組に登場したいろんなキャラクター、有吉さんが演じた、そして有吉さんに憑依したキャラクターの中で、あなたが好きなキャラを教えてください。こちら番組制作の都合で本当に申し訳ないのですが、素材作りのため、何月何日放送の何のコーナーに出現したキャラクターなのかを詳しく書いてください。締め切りは12月9日のお昼になります。皆様ご協力よろしくお願いいたします。はい。だから平子も時計、もう時計の話一応一くだりしたんだ。はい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 。そうですか。だから、まあ、それより今問題になってるのは山本のボッテガー風の財布のことをダサい。本当ショックでしたね。あんなダサい財布持ってるやつ見たことないな。はい。ちょっとショックでした。はい。マジで、80歳超えたおばあちゃんとかが意味もわからず持ってるあるじゃん。あります。うん、一山いくらのワゴンセールで買った。200円で買ったからいいのよ、なんて言ってる財布だもんな。はい。ちょうど後ろにそのワゴンありまして、うん、はい。その中に掘り込んで全く違和感ないぐらいの、はい。ビニール製だからずっと汚れないやつ。めちゃくちゃ恥ずかしかった。俺ひろこさん一回ね誘いましたよね。一回行かせてください。ちょっと近々行くんだろ、はいはい、行きましょうまた。の方はちょっと、はい、もうちょっと今山本金銭感覚パカパカ今の一時間やべ。これで経済回してやる。そうですね。ちょっといい良さげな百貨店に連れていこうかなと思って。そういうことだね。はい、ニュース行きますかね。はい、じゃあニュース行きましょう。はい、続いてはこの1週間のニュース有吉さんにスッキリさせてもらいます。ではニュース行きましょう。広島の新しいキャッチフレーズが決定。あ、すいません。はい、プロ野球広島東洋カープが2019年のシーズンのキャッチフレーズを発表しました。キャッチフレーズは水金地下木ドッテンカープ、うん、球団の公式サイトには様々な特徴を持ちながらも同じ方向に好転する太陽系の家族である惑星カープも家族のようなチームワークで戦ってまいります。リズムよくセリーグ4連覇、そして日本一を達成できるように突き進み、太陽系で一番輝くチームを目指します。ファンの皆様にもラップを刻むように口ずさんでいただければと思いますと書かれております。 A 六助並みの滑舌だな驚くな。スカスカスカ、ふがふがふが。もう待って、最後の頃の A さんみたいな喋り方だいぶ抜けてたぞ。お前80歳超えた A さんの方がまだマシなぐらいの。やばいっすね。やばいですね。リズムよくチーム4連覇、そして日本一を達成できるよ、突き進むっつってね。なんか北原と戦わせたい。ということですか。まあ、キャッチフレー、まあ、これは今見てどうかっていうよりか、広島、今、最近の広島カップっていうのは、うん、商売うまくてね、球場が良くなってから、あの辺からファンサービスすごくうまくなって、グッズ販売なんかもすごい売り上げしてますよ。選手なんか年俸以上にグッズ、年俸もあるけど、年俸プラスグッズの、そのロイヤリティみたいなのも、昔に比べたらだいぶもらえるようになってっていうことで、この球団努力の、すごい証ですよね、お金っていうのはね。これだからまあ今これがどうダサいかなどうなのかなっていう判断よりも、これきっとこれがまたお金を生みますので、うん、なるほど。丸選手がジャイアンツ行くんじゃないかと話されます。保証しました。はい、ね、ちょっとなんとかグッズ販売の方で引き止めていただけたらなというロイヤリティの方でロイヤリティの権利の値段上げていただきたいなというですけどね。はい、続いていきましょうか。はい、続いてはこのニュース。銀河流れ星銀が舞台化。1983年から87年に週刊少年ジャンプで連載された漫画銀河流れ星銀が舞台化され、正吾、川島正吾じゃないですか、はい、劇団ひとりやりたいやつじゃないの、ね、なんだよ正吾、川島正吾って言ってんのさっきから何言ってんの。ちょっと銀が流れ星銀が正吾、川島正吾、はい、そうなんですけど、そう書いてありますし、ポイント乗り方、なるべく分かりやすくお届けしたいんですよ。文字は伝わらないんで、ああ耳で伝えたいな。ああ銀が、はい、銀が流れ星銀が舞台化されがって言うからさ、銀が、流れ星銀が、これは伝えたいんですよ。中衛、流れ星中衛そんなこと言わないあいつは。流れ星銀が舞台化され、2019年夏に上映されることが発表されました。はい、これだから相当犬の調教が大変だろうな。ガチの犬ですかね。役者さんが演じられるんじゃないですかね。はい、北関東の方なんかワンワンランドみたいなところあるけどね。あるよな。ありますね。あそこから連れてくるのかな。そこでやるんすかね。どうすんだろう。相当でも警察犬とかが中心になっていくのかな。いや
相当でかいよ、あのチームリーダーのベンなんて、はいはい、ベンでかい、あれは、うん、研修で言うとあれなんだっけな、グレートデンだからね、はいはいはい、マジで馬ぐらいのでかさあるからね、うんうん、その方式でいくとあの熊も出さなきゃいけなくなっちゃう赤かぶとそうか、群馬の奥から連れてくるどうすんだろう、まあでも不思議じゃないよね、劇団四季とか見てたらそれは動物を演じてたりするわけだからね、そういうことはあるけど、銀河はどうやって表現するのかちょっと楽しみではありますけどね、舞台上映マウイザミッションみたいになっちゃうんですかねああいうのかぶっていやでもね、イメージいやそれかぶんない方がいいと思うなでもかぶんないと多分ヤクザ映画だからな、この映画ってな、親の敵を打ちに行くっていう映画だからどうすんだろう、でもこれはでもキャストで言うとやっぱ舘ひろしさんとか、舘ひろしさん出ますか、ね、あと誰だろうな、まあ誰逃れ明美とか、え誰やどれあ、まあ、犬みたいな顔してるやつがいやその犬顔の役者さんがメイクなしでボロゾイみたいな普通に立って演じるんですか、北沢とかさ耳がいますね、あれちょっとお調子者の犬いましたね犬を揃えなきゃいけない結構大変だと思うけどな、いやでもこれはでもマジであのどうなるのかっていうことで言えばすごい楽しみなお話でありますね、ぜひ成功してほしいなと、動物のものをいっぱいやってほしいし、はいはいはい、あとなんだっけ今なんかチラッと言うとしか忘れちゃった、はい、続いてのニュースいきましょうか、はい、はい、続いてのニュースこちらです、ジャスティン・ビーバー妻の誕生日に顔面ケーキをお見舞い、つまんねえやつだなこいつ、ジャスティン・ビーバーが妻のヘンリー・ボールドウィンのバースデーパーティーで顔面ケーキをお見舞いしたことが話題になっています、なるほど、はい、まあ、それ置いといてさ、やっぱり、うん、今無性に神奈月さんのフレディ・マーキュリーのものまね年末年始な、ね、はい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 、バンバン見たいけどな、見たいですね、あだけどやっぱりちょっと俺のマネージャーと神奈月さんのマネージャーは一緒なんですよ、はい、うんうんうん、部署が一緒なの、はい、だからこれはちょっとあれ見て映画面白かったから、うん、これちょっと神奈月さんのフレディのモノマネまたちょっといっぱい仕事増えるなって言ってたら、いや、ね、いや今ちょっとあれ感動系だから、結構神奈月さんふざけちゃうから炎上するんじゃないかなって心配してたけどね、胸毛プレゼントしちゃいますからね、イベントなんかだと胸毛をプレゼントするっていう、毛玉ってやるからめちゃめちゃ面白いけどな。めちゃくちゃ面白い。まあ、神奈月さんだって炎上しちゃってへっちゃらだろ。そうですよ。無性にフレディ・マーキュリーみたい。確かに。ジャスティン・ビーバーの顔面ケーキ。あ、ジャスティン・ビーバーいつ結婚したの？いつの間に。なんか最近さらっと。さらっとした。はい、みたいですね。そう。なんか奥さんの方もインスタの名前が、うん、ジャスティンになってん？ビーバーどっちだかわからないですけどね。ジャスティンになってたのかな。はい、あー、うん、さらっと何の人なのこれ？モデルさんとか？モデルさんでしょうね。20代前半。モデルさんでしょうね。はい、きっと。そう。はい、うん、いやジャスティンビーバーだからもうちょっとなんかこう盛り上がる結婚をするかなと思ったけどな、なんかもっと話題に、もうこれ当然話題になってるんだろう。もっと派手にね行くのかなと思いましたけど。結構犬と結婚してる。犬一回な。犬と。一回。ああ、でもまあ、不思議じゃないですもんね、うんうん。やっぱ世間騒がせるじゃない、こういう人たちって、うんうん。確かに。たまに仰天ニュースとかでね、ありますよね。ペットとか。マジで、でもジャスティン・ビーバーにしてみたら山本のしてる時計なんてゴミ以下だろうな。マジで。もうその日にゴミ捨てられて終わりだろうな。おいつ許せない。なんだこのダサい時計は、バーン、ビーバー。捨ててこい。俺の魂だよ、ビーバー。生意気なあいつ。ぶつけてやるケーキ。生意気なんじゃん、最近。ケーキぶつけても大笑いして終わりで。うわぁやーっとジョークの1個しかなんないんですか、俺の。そこに時計いっぱい並んでるから好きなやつ。いやだ、くそめっちゃいいやん、楽しいやつじゃん。いや、楽しいですけど、うん、俺の魂がだってもう、いつも簡単に。和田子さんみたいな。あー、そこ開けたらいっぱい酒入っとるから、それでも持って帰ってええぞっていう。高いの探せ。いや、持ってっちゃいそうだな、俺も。という、今日は、あれ、もうこんな時間？やばいよ。本当だ、もう終わりです、ね。コーナーもやらずにもう終わっちゃうよ。してないですね。まあ、やばかないけどね、別に。まあ、一応じゃあコーナーさらっと、すいません。はい。大急ぎで。
町の賢者、はい、ブルーシーターワンカッパーランボーラーであるあなたが町の賢者となって世直し、いろんな人にアドバイスを送ってもらいます。ラジオネーム三平、ボヤこと辻のぞみさんがインスタに手作りハンバーグの画像を載せ今夜ビーフシュー合いびき肉があったのでハンバーグシチューにしてみましたと投稿したところ、案の定フォロワーたちにごちゃごちゃ言われてボヤ騒ぎになっていました。合いびき肉があるなら普通にハンバーグでいいじゃん。ビーフシチューは明日、今日はハンバーグにした方が賢いな。発想がおかしい。これでカリスマシューとか言われてると思うとイラつけ。有吉さん、生まれて初めて辻ちゃんの肩を持たせていただきます。おい辻のフォロワー、イチャモンも対岸にしろ。盗んだ馬の肉でハンバーグこしらえたわけじゃあるめえし、別にいいだろ。あとカリスマ主婦がなんか出せって言葉を、あとカリスマ主婦なんて出せえ言葉を丸飲みにしてイラついてるばっか、この世でお前だけだぞ。恥知らずのクソ豚が、てめえのケツにこびりついた霜降り肉でうんこいらのハンバーグ作って水虫だらけの汚ねえ足で踏み潰せ。大弁者、そうそう、頼もしい、我々の大弁者。このやっぱりね、こういう人たちが多い中、うん、こういう人がいると心強い。そうですね。右腕バックにこういう人たち。すごいな、まだやってんのかって感じだな、こんなもんな。ブログに文句言ってんだって。ブログに文句言う暇があったら山本の時計を取りに来いって言って。いや、ダメですよ。ダメです。ブログに文句言えよ。来んなよ、こっち一緒。黙ってよ、ブログ、荒らしろ。別に山本の時計を奪って逃げたら山本警察に言わないだろ。言いますよ。言われますよ。大炎上だ、俺一人で。メラメラ、メラメラ。ブレイクさ。Slay Night Dreamer Live on air。さあ、リュウシュクサンデーナイトドリーム、あっという間に1時間経過しようとしております。ダマシアスケシンさん、 FM 宮崎。おい山本、はい、お前をな、捕獲してな、頭からガソリンぶっかけて火つけてな、ぶち殺してもロレックスの時計は綺麗に残るかな。ちょっとやってみてくれ。ならないですよ。何、やっぱ俺もレッドデッドやってるから、やっぱりあの人殺した時計とかベルトのバックル取って盗品商に売りに行く。嫌でしょう。なんか嫌でしょ、怨念残ってそうで。ちょっと名誉レベルが下がるから、あんまりやりたくないんだけどね。ラジオの論より証拠の大ライス山本、はい、お前の今の金銭感覚ならな、うん、俺が欲しいと思ってる自転車、うん、36万するんだけど、はした金だろ。口座教えるから振り込んでくれよ。お前じゃねえかよ。なんでだよ。自分のためには買えますよ。なんでだよ。おかしいだろ、そのツッコミ。なんだそのツッコミ。M1 の季節ですから。いやいや、そんなツッコミが流行ってる。いやいや、そんなこと、そんなこと年中流行るんですよ、ツッコミっていうのは。ラジオネーム、カニ太郎でござる、F ミシカ。僕もフレディー・マーキュリーの意思を受け継いだ、クワマンさんの真似をして、変な箸の持ち方で飯食ってます。そう、クワマンさんも直したから。めちゃめちゃ叩かれて。ありましたね。って言わないで、本当に。ラジオネーム、カッペ、FM シガ。フレディー・マーキュリーさん、M1 は誰が優勝しますか？誰だろうなぁ。ちょっと聞いてみよう。おまたペロペロ。なんで絶対、なんで絶対言うんだよ。みたいですよ。出てないんだよ。おまたペロペロ M1 に。出せないよ、んなやつ。一回落ちだよ。なんだおまたペロペロ。なんで一回落ちて見てもらえるネタ。おまたペロペロ。ネタ見てから言え。倫理がダメですよ。ネタ見てから言え。どうした、審査員もおかしい。いろいろありましたけども、この後も引き続き聞いていただく平子さんも、山本君も、はい、本日でラスト、はい、ということでございます。ね、ちょっといろいろ大変でしたけどね。楽しかった。時計買いに行ってしんどかったな、なんか疲れたな。疲れましたね、ドット。楽しかったじゃないですか。連れ回されてよ。いや、それに関してはちょっと申し訳ないですけど。あんな病人みたいな顔色されたら、俺らも優しくするしかなかったけど。そうですね。そんな。一部の地域の方、この時間の別れ。お相手有吉弘行と。アルコ&ピース平子祐希と。はい、タイムマシンさんの山本浩二でした。お願いいたします。
さあ2018年11月25日日曜日、時刻は夜9時を回りました。この時間からお聞きの皆様、改めましてこんばんは、有吉弘行です。今月のアシスタントはアルコ&ピース平子祐希と、タイムマシン3号山本浩二です。東京ハンズオン JFN スタジオから生放送、サンデーナイトドリーマーでございます。お二人揃いました。はい、どこ行ってたの？岩手。岩手県の、はい、釜石、あの大土い、ね、ああいいね。寒い、もう寒かったですね、だいぶ。全然違います、こっちとは。ついにこっちも寒いなと思い始めたけど、岩手はそれどころじゃない。さすがにね、向こうは。そういうことか。なるほど。まあだから、アルフレディ・マーキュリーのやつ見て、すごい良くて、はい、いろんなところで進めてて、うん、あとは、ね、なんかもう一回見に行こうが、あの、ほら、応援上映、はい、みんなが歌うやつ。声出していいやつ。行ってみたいっすね、あれね。行ってみたいよな。ねえ。みんな歌うんすかね、やっぱりね。ママーみんな、いや、それ楽しいの？いつも思うけど。楽しいんだよな、でもなんかな。アニメとかね。そんぐらい行く人は、泣く人も出てくるでしょうね、歌いながら。なあ。なんか朝日新聞かなんか あのコラムみたいな、天星人号みたいなところに書いてあったけどさ、それが話題だって書いてあってさ、うん、昔はでもなんか誰かの映画見に行ったら、おじさんたちがもう勝手に、はぁーってね、歌い始めたりしたもんだって。それが今の世の中、そうやってわざわざ応援の上演って言わないと、そういう風に歌えないのか、なんて言ってたけども。やっぱり気持ちが乗ってきて歌うって相当すごいよな。いや、すごいですよ、ね、人前で。映画館の、あの静かにしなきゃいけない状況な理由のなかなかな、うん、どうすんの映画館に行ったらポップコーン食べんの？僕は食べないんです。食べないの？ポップコーンは。何言ったらどうすんの？何も持ち込まない？持ち込まないです。まあ、なんか欲しい時にコーラぐらい買いますけども、ああああ、ポップコーンでも、まあ、静かな映画の時は食べないですね。まあ確かにな、うん、周りもパシパシ言ってるんで。信じられない。この番組でも言ったかもしれないけど、うん、予告編でさ、はい、声を出したら殺されるみたいな映画、はい、宣伝あったじゃん、はい、あったじゃん、最近のやつ、はい、声を出したら殺されるの映画の時にさ、うん、いいな、異常だよね、あんな。異常ですね。どういう感覚なんだろう。で、そういうやつほど注意するとさ、何が、うん、はい、出てくるからな、うん。そう。そういう人ってやっぱ異常な人だから。うん。だから注意しちゃ危ないから、世の中の人結構注意した方がいいよ、うん。そういう人って異常だから。そうですね。うん。うんうん、僕、ゼログラビティの無音のシーンで食われましたもん、ね、宇宙に孤独のあの演出。あ、そう。冗談じゃねえよ。おかしいよな。おかしいです。俺もだからポップコーン持って入るけど、もう可愛い子が映画の宣伝してるじゃん、なんとかちゃん、はいはい、山崎ひろなちゃん、山崎ひろなちゃんがさ、はい、説明してる間にも全部食っちゃう、うんうんうん、いいですね、もう、はい、それ持ち込みですか、それも。俺やっぱり遅刻しないタイプだから、それも早いのよ、はいはいはい、うん、ドスッともうどっかっとする。最近俺流行ってるの、たまにしか映画 見に行かないからさ、うん、俺なんとか席みたいな、ちょっと高い席座ったりして、はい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 、すげえ横に誰も来ないから、はいはい、ありますね、空間があるやつ、映画館末席みたいなところ、最高、はい、そうですね、めちゃめちゃいいわ、憧れだな。確かに歌詞119見に行こうとしたの、俺あんまり言ってないけど、うん、あの人好きなの、はい、マイケル・ムーア、マイケル・ムーアの人好きだからさ、はいはいはい、見に行こうかなと思ったけど、やっぱりちょっとあの看板見たら、やっぱりフレディ・マーキュリー見ちゃった。迷ったんですね。わー、深夜さんと思ってさ、いや和製フレディ・マーキュリーじゃないんですよ、山本慎也さん、深夜さん系譜を、はい、追ってないんです。昔歌舞伎町の取材は山本慎也さん以外は無理だっていう話があってね、暗いと結構そのやっぱり歌舞伎町がもっと荒れてた時期ね、今綺麗になったし、うんうん、おとなしくなったのだろうけど、まあそれはあるだろうけど、そういう組織はね、まあ結構ヤクザのいろんな組事務所がいろいろあっててね、利権がいろいろあるんだよね、あそこはね、何、ここからここは何組、ここからここは何組、ここは何組、ここはチャイだ、中国人系ですよとかいろいろあるんだよね、だから結構利権が結構複雑で、カメラがさーっと入ったりしたら、お前誰の許可取ってんでここやってんだ、いやちょっとあそこのところは許可は出したんですけど、そこはそこだけどここは違うだろうって揉めるんだよ、だから結構歌舞伎町の撮影とか取材っていうのはなかなか普通はやらないんだけど、はいはい、トゥナイト2であれだけ歌舞伎町のことやってたのは、山本慎也さんが、山本慎也監督なら OK だっていう、 なんか謎のが、日大応援部ね、団長喧嘩がめちゃめちゃ強く、詳しい。めちゃめちゃ喧嘩強かったらしいよ。
その山本慎也監督を思ってやっぱボヘミアン・ラプソディずっとそのずっと頭の中の映像では、はいはい、ノーパンキッサーとかさトナイト2時代の山本慎也監督の名シーンがずっと、はい、ママほとんど病気赤塚お前何やってんだよタモリじゃないんだよもう一回見に行った方がいいですよ失敗です今回今回失敗純粋に楽しんでないダメもう一回行きましょうはい浮かんでは消えたんですね楽しかった山本慎也フリークだからそっち見に行くべきですよ山本慎也さんの映画山本慎也監督昔有吉ジャポンっていう番組来てくれてね、おい有吉だから出てやったんだぞ、それはちょっとそれはお世辞だけどさ、それでも嬉しかったね、俺山本慎也監督に敬意を払ってずっと生きてきたから今まで一番好きなテレビ番組だったらトゥナイト、最高ですよね山本慎也監督ね、お悔やみ申し上げ生きてるよそっちの方法持ってきた Send us a message using the form on the Sunday Night Dreamer homepage www.jfn.jp/dreamer Sunday Night Dreamerラジオネームレクサス、踏みながら有吉さんさっきチラッと言おうとして忘れてたのはあの漫画ドクターストーンのアニメ化の話ではないですそうなんだよよくわかったな本当に俺らの俺の代弁者であり俺の知恵袋でありだなと思ってみんな便利だなお前らはですねそうそうドクターストーンねジャンプの連載第1回目の話が衝撃的すぎて山本と落合と一緒に見て、これはでも面白くなるぞ、この漫画は。うん、面白くなるか、もうドスベリするか、どっちかだぞって言ってたんだけど、人気出てアニメ化まで持ってったですよ。すごいですよ。落合はこんなの絶対流行るわけないでしょって言ってたからね。マジで鼻潰して、本当に、耳取って石化状態に石にしてやらなきゃいけない、あいつは、本当に。ああ、でもアニメ化するからあんまり今度はまたネタバレがあんまりしちゃいけないのかな。もう今のジャンプではやっとドクターストーンっていうタイトルの意味が分かってきたんですよ。うん、ドクターストーンだったんですよ、本当に。これが。やっとですよ、もう。はあ、そしてワンピースもついに面白くなりましたし、ハンターハンターはついに絵がなくなりました。そんな素晴らしい報告。君たちはどう生きるかかと思って、あれ読んでたら、あれ字ばっかりだったの小説読む。面白いけどね。相変わらず最高に面白いですけど、ハンターハンター。もう絵はなくなりました。お知らせでした。いや、俺もう、ハンターハンターに限って俺小説でいいと思ってる。めちゃめちゃ面白いから。ね、説明もね、多いでしょうし。最高でございます。コーナー行きましょう。上がる。私、有吉のテンションが上がるメールを募集しております。年末は忙しいのみんな。どう？いや、まあ、あんまり？まあまあ。そうですね。毎年変わらずですかね。はい、M1 もすごいね。時代変わるね。どんどん。まあ、花輪くんももう審査員して。まあ、キングオブコントなんかもう特にね。バナナマンさんやったりとか。はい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 、はい。僕らと同年代のバナナマンさんやったし、次はお前らと同年代の花輪くんがやったりとか。はい、どんどんこう。まあそれはそうだよな。だってな、松本さんが最初 M1 の最初新助さんとやってた頃まだ40いってないんじゃないか、38とか39とかそんなもんじゃないかな、ね、俺らぐらいだ本当に、うん、だから年齢的なことを言うともう全然何の不思議でもないですよね。僕が巨人師匠に弟子入りした18歳弟子入りたらした時は巨人師匠42歳でしたから、そういう意味ではもう中川家さんがもう師匠って呼ばれててもしょうがない。そうだ、不思議でも何でもないんだよ。有吉、ね、はい、さんも抜かしたんですね、その時の年を。そうです。だから俺だって、俺はそういうような仕事をしてないからあれだけど、年齢だけで言うと師匠って言われてもいい。そうですね。年齢にはなってるっていう、ね。はいはいはい、はい。ね、花輪だってそうだろ。そうですね。花輪だって舞台じゃ師匠って言われててもおかしくないですね。若手からはね、もしかするとそろそろね。キャリア、格、いろんなこと考えて、はい、そうですね。理事ですからね。はい。でも師匠って呼ばれてる、いや、ジョークで言ってる人はいるだろうけど、普通に俺らの周りで師匠って呼ばれてる人いるのかな？はい、まだ40代じゃいないですよね、きっと。今時な。はい。聞かないですよね。ジョーク以外ではなかなか聞かないですね。なあ。お、平子師匠なんていう。はいはいはい。なあ、はい、ちょっと変な落語家とか言ってくるジョーク。何をちょっといじってきたの？
大先生みたいなノリで、ね、そうね、ありますけど、ね、ないか。まあ落語家さんとかだったらあるかもしれないけどな、師匠って呼ばれてる、ないか。サンドウィッチマンも言われてない？事務所のメンバーとかに。いやもう、伊達さんか。伊達さんでしょうね、うん、言われても嫌がるでしょうからね。なかなかいないね、やっぱその師匠って呼ばれる人出てくんのかな。まあ師匠じゃないんだろうな、だからな、うもう学校だしな、みんなな、そう、ね、タレントさんになっちゃうと、そう、付き人ってあれでもないですからね。師匠って呼ばせてたらその人が周りからどんだけいじられるかっていうのも考えるでしょうね、本人も。平子でもやったら、そろそろ弟子取ったら、弟子っ子ですか、なんか地元の仙台、仙台じゃない、どこ、福島、もう上京して一肌あげてやるっていう小僧っ子、飯食わしやるよっつって、カバン持たせて運転させてですか、そうそう、来ますかね。もう来たらちょっと一回面接でもしてみますか。そうだな、面接だけはしろよ、うん、一旦ちょっとね、うん、どんなやつかっていうのは。だってあっちの日本放送 TBS の方は出待ちとかもあるんじゃないの、はい、いや、あれは録音になったから、録音なんで出待ちじゃないんですけども、まあまあライブやらなんやらで、まあ、出待ちは、はい、まあ、ないの、そういう話。一回も、一回弟子っことは違いますけど、身の回りのことやらせてくださいって言われたことあります、いいじゃん、やらせてやりゃ。いや、身の回りのことってちょっとよく分かんなかったんで、それであの、いや、ケツふかしたり、おしぼり作らせたり、ケツふかしたり力士じゃないですからね。山本はお前あれだ、はい、お前俺のあれになっていいよ。はい、ありがとうございます。下足版俺が楽屋で靴脱いだら靴揃える人、はい、いや俺共演してるんですよ一緒喋る。俺なんでずっと靴見てなきゃいけないんですか。平子とかもみんなが脱いだ靴をちゃんと義足ばして、いや俺有吉さんのだけだと攻めて義足ばやると、なんで平子さんのもやるんですか。いや昔はでもみんなそうでした、ね、そこから盗んで芸をね。そうだ、何を盗めるんですか、靴見てて靴見てて、そういうもんだ、お前はそういうやつだ、お前はそれでいいや。いや、それでいいやだって、じゃあ来ないっていいですか。いや俺が止めたみたいになっちゃうから、それだと。ラジオネーム餅2個、ここは鍾乳洞、俺はズボンをずり下ろし、ケツを上に向けると目を閉じ、垂れ落ちる水滴をアナルで受け止める。ポタポタポタ、一定のリズムで落ちてくる水滴、ポタポタポタ。しかしここでテンポが変わる。ポタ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 。様子がおかしいと振り返ると、そこに立っていたのはタバスコを持った有村架純ちゃん。架純ちゃんは俺のアナルにタバスコをかけるとフッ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 といたずらっぽく笑う。俺はアナルに走る燃えるような激痛に耐えながら、今集中してるんで一人にしてくださいと、別の水滴が落ちる場所へと移動して再び水滴をアナルで受け止める。ポタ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 。テンポは変わる。かすみちゃん。彼女はまたしてもいたずらっぽく笑う。こんな出会いが始まりで、ゆくゆくかすみちゃんと結婚した。ダッサ、結婚したいになっちゃうとな、ちょっともう上がるじゃないんだよな、縛られる。ラジオネーム実績ゼロ、新垣優の楽屋に忍び込み、パンティーを食すガッキーファンの俺、パンティーを早く食べきってしまわないように水に浸して吸ったりして、いろんな楽しみ方をしていると、楽屋に入ってきたのは戸田恵梨香。戸田恵梨香はニヤニヤしながら、ちょっとそれ私のパンティーじゃん、私のこと大好きかよ、何やってんだよという。俺が、え？あれ？ここガッキーの楽屋じゃないんですか？というと、戸田さんは、え？あ、本当だ！と自分が楽屋を間違えたことに気づく。二人の間に沈黙が生まれる。俺は戸田さんに恥をかかせないよう、すぐに戸田さんの楽屋に入ってパンティーを一口でペロリと食べる。うめえや大声で言って、少し微笑んだ戸田さんにありがとねと言われたり気使うな、やっぱりパンティパンティパンティ食のなんか世界も楽屋にパンティ置いてないんですよそんなもんかね、どういう状況ですか。じゃあ俺楽屋入ってきたら損だったないつもないと思った通りで ないですよ。ラジオネームマザーズミルク、千葉の街をブラブラ歩いていたところ、前から褐色のリックドムが歩いてきた。もしかしてあれ根本晴美じゃねえあの官能的な肉体、ゴリラみたいな顔面、絶対そうだよ。そう思った俺は意を決して尋ねてみた。すいません、
根本晴美さんですか。いえ、私はアーネストホーストです。アーネストホーストの流暢な日本語に今はただ共感して。上がらないだろ。めちゃめちゃ面白いけど。いや、面白い。言いそうだ。いえ、私はアーネストホースト。言わないでしょ。パーフェクト。これエンジェル上げとこうか。ナスカーパーフェクトですね。年末ですから。結局、ナスカー天心とあいつはやるのか。いや、やることはやるんですけども。エキシビジョンとは言え。まあ、ルールのね、その細かいところを今詰めてるんでしょうけど。いいよくわかんないね、でもまあ、盛り上がってはいるね。うん、そうですね。楽しみでございますけどもね。いや、あれどうしていいんだ、今日も思ったんだけど。山崎が言うじゃない、そのアンタッチャブルの山崎、はい、山崎がもう俺の知る限り一番ひどい方形なのよ。おちんちんも小さいし、はい、マジでこのティッシュをこうやってくるくるっと、ご家庭にあるティッシュをちょっと丸めてみてください、皆さんね、結構強めに丸めてみてください、はい、でパッと開いてください、それが山崎のちんちん。そ、もう余りま余ってるっていうか、もうちんちんが皮そのもの。ティッシュ一枚抜いて手のひらでぐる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 ーっと丸めて丸めてポンと開きます。それが山崎のチンクなんだけどさ、あいつがもう何回テレビで言ってもさ、映せないの分かってるからさ、うんうん、またまた冗談でまたきついわそれ。俺ホケじゃないのにホケって言われるの、ほんと映してほしいわこのチンコっていつも言って、もう10年ぐらいそれ戦い続けてんだけどさ、どっかで流せないもんじゃない。言わなきゃいいじゃないですか。そりゃね、抵抗しますよ。どっかポコチンテロやってやろうかな。あの志村さんのおちんちん出たっていう事件の時みたいに。本人じゃないって言ってますけどね、志村さんは、はい、証拠はいっぱい持ってんだみんな。写真なんで撮ってんすかそれ。撮らなくていいんですよ。死んだらどうするつもりですかそれ。遺品整理で死んだらみんなが言ってくれるから嬉しいよ。ほら山崎は包茎だったぞただの包茎じゃないからね、マジこのラジオ聞いてるやつらみたいな甘い包茎じゃないからね。ラジオネームアニーリングス。テレビ局のエレベーターの閉まるボタンと俺のペニスを取り替えることに成功した俺。すると収録を終え足早に乗り込んできたのは高嶋ちさ子。後ろから小走りで追いかけるマネージャー陣を一切見ることなく閉まるボタンを高橋名人張りに連打する。高嶋ちさ子の高速連打に辛抱たまらず盛大に射精をしてしまった俺は閉まるボタンからダラダラと白濁の液体を垂れ流してしまい、何これ気持ち悪いよねと言われ渾身の右ストレートをお見舞いされ、ゆっくり扉を閉めたい。何言ってるの。高嶋さんはドレス姿が素敵ですか、ね、綺麗ですよね。素敵ですか、ね、ラジオネーム三平。NASA が極秘で開発したタイムマシンに乗って1993年の常盤貴子さんに会いに行き、悪魔のキッスの出演依頼を快諾しようとしている貴子の前に飛び出し、ちょっと待て、そのドラマおっぱい出るぞと叫びながらおっぱいシーンのキャプチャー画像を見せつけて貴子の出演を阻止し、代役として抜擢された鈴木京香のおっぱいを見たい。趣味の問題ね。いやー、無理でしょ、常盤貴子さん以上のお乳の出方はないでしょ、ね、横アングルでね、よかったっすね。いや、あれほどやっぱり寺脇康文さんのことを、うん、羨ましいと思ったことない ね、 ですね。王様のブランチやってる寺脇さんのことは羨ましいとはこれっぽっちも言わなくて、言わなくて、いろんなお仕事です。言う必要がなかった今のマイナスなことなんだから。いろんな面を持ってらっしゃるんですよ。当然渡部さんのことも羨ましい。言わなくて巻き込まれた。ほら渡部さんもだって長いじゃん。収録はしてたしだって土曜日ふわーわーふわー王様のブランチやってな、あまた昼寝でもする、まだやってる。確かにね、やってますね。俺らでさえそうだから、渡部さんそうだろ。まあ情報いろいろね詰め込みますから。何時間やってんのあれ。ね、2時間半とかもっとやってんの。5、6時間やってますね。5、6時間やってる。3、4時間いってんじゃないですか。でも3、4時間いってんのか、うん、いや3、4時間だ。聞かないですかね。5、6時間だ。5、6時間毎週やります。毎週感謝祭みたいなことやってんすか。すげえ。ちょっと調べます。一旦ブレイク。
ラジオネーム東北自動車道。王様のブランチは朝9時半から14時まで4時間半です。おー、ほら長いんだよ。すごい、めちゃめちゃ長いんだから。すごい。関東圏は俺のあの正直散歩っていうのも各週でやってるんだけど、それで90分だからね。それでも長いなと思うんだけどさ、4時間半だよ。すごい。それは羨ましくないだろう。大変ですね。生ですからね。生だよ。4時間半やってんだよ。寺脇さんも大変だったし、ほら次の人いたじゃん、あのなんかほら谷原章介さんもそうだよね。はい、大変だな。でも楽しそうにやっていくよね。うんうんうん。ただ長いわ、よし。ラジオネームコマンド吉田。今日はあの皆さんのなんかお仕事の話ね、うん、聞いてるんですけど、はい、なかなか仕事の話に繋がらなくてすみません。いろいろと山本が時計買ったり、本当に、はい、俺が山本慎也さんにちょっとツイート死んでないですよ。すご存命でらっしゃいます。ラジオにコマンド吉田。僕は農家をやっているのですが、冬はやることがないのでバカでかい除雪車を運転するバイトをしてます。朝3時出発、寒さから来る腹痛と隣のおじさんの怒声に耐えながら働いています。あ、大変だね。大変ですね、うん、やっぱり朝暗いうちから出るのって辛いよね、うん、辛いです。夜勤は大変ですね。めちゃめちゃ大変だと思うな、俺。たまにいやあるけどね、死んだと思うもんな。ラジオのレンチ FM 長野。今日のテーマ、仕事の話ですが、僕は数年前に卸売業の営業から転職をし、今は段ボール工場で働いています。くしくもこのラジオでダンボーラーという言葉が生まれ、リアルダンボーラーとして日本の製造業をそこから支えるべく頑張っています。すごいね、ダンボール。滝沢が一回、俺がちょっとテレビ番組であんまりかかりすぎてるっていうか、はい、話し方がひどすぎるってあのゴミの話ですよね。めちゃめちゃ怒ったんですけど、はいはいはい、それから相当鍛錬を重ねたらしくて、この前ゴローデラックスに出てる時に、はいはい、完全なるゴミの専門家として。素晴らしい。素晴らしいですね。もうちょっと仕事増えますよ。素晴らしかった。あの感じでやってると。やはりその情報をね、番組側聞きたいでしょうから。まみだり。うわー、竹田がもう、広げ方ですよ。うわー、その面白いのは、そこまではやってないでしょ。おー、ライオンキング。劇団ライオンキングかと思ってる。早くさせるわ。何言ってんか。いい加減にしろ、お前は。何をしに来たんだ、お前、今日は。話をしに来たんだ、ゴミの専門家として。っていう話。おー。ゴローデラックスでは。うん。そうなんですよね。やっぱり地域によってですね、やっぱり出てくるゴミは全く違うんですよ。これ、ゴロさん、なんだかわかりますか？言ってました。プロ言ってました。もうプロじゃねえか。そうですよね。めちゃめちゃ引き込まれましたね、祝福でしたね、はい。今日はお見事でございました。ああ、よかった。素晴らしい。皆さん、ご安心をして。あの、営業とかのご用命は、ぜひ、太田プロの方で、ぜひ、よろしくお願いします。よかった。よかった。結果あれがあってよかったですよ、じゃあ。そう。はい、東京スカパラダイスオーケストラ。いいな。はい。明日以外全て燃やせ、フィーチャリング、宮本浩次。俺あの東京スカパラダイスオーケストラが誰かとフューチャリングするのすごい好きなのよ。おお、河本大翔とか、はいはいはい、離れ組とか、うん、それだけちょっと言っときて、うん、ありがとうございます。なんか良かったです。かっこいいですね。まあでもこの夢語っても笑われるからな、あんまり。え、あら、というと俺ももちろん東京スカパラダイスオーケストラとフューチャリングしたいなっていうのが、フューチャリングは有吉弘行で、僕の中の一番大きな目標であること、今ちょっと笑われるし、まあ大きな夢であると、夢は自由ですから、はい、人の夢を笑うなよ。いや大丈夫です、大丈夫です、大丈夫です。届くこと祈ってますよ。笑ってくれよ、もう。
笑わせてくださいよ、じゃあ。初期戦法、ジャブジャブって。ガード高めでジャブばっかりしてるんですけど、ね。ラジオネーム、バーベキューさん、FM 長野。私は、ボヘミアン・ラプソディを胸熱応援上映で見てきました。あれは一緒に歌うのも楽しいんですが、うん、レディオガガの時に両手を広げて手拍子2回の振り付けをやったり、フレディとのコール&レスポンスを遠慮なくできることが楽しいんです。ぜひぜひ試しに行ってみてください。ああ、いいね。なんかの記事でたまたま見たら、朝早い回だったのかな、結構なんか50代のおじさんたちがちらほら来てて、応援上映に。スカスカのところみたい。なんかみんなもう、鼻歌で歌ってる映像流れてさ、あれ良くないよな、そうですね、ダメですから。やっぱり夜のバシッと入ってる回をやっぱり流してあげないと。いや、行きたいね、ちょっと。楽しみです。ラジオネーム、帝国の旅。平子さん。はい。弟子入り希望です。あら。サバ缶磨き、サバ缶並べ、サバ缶開け、何でもします。一回顔見せてちょうだい。危ないよ。今日お話しよう。危ないよ。拳握ってる。危ない。ということで、続いてコーナーね、変えます、変えます。ネタとか決め台詞とかね、小説とか歌とかいろんなものを皆さんに変えていただいております。こっちかな、じゃあ。ラジオネームアクセルライダー。ザン切り頭を叩いてみれば、あ、文明開化の音がする。を変えます。朝立ちしたまま小便すれば、黄色い小便こう描く。何なの？節だけだな。ラジオネームアフロ宅配便。レインボーブリッジ封鎖できません。変えます。アナルに大根入れながらの、阿波踊りはさすがにできません。なんでできないの？できないでしょ。相手が悪かった。ラジオネーム、大チル。上沼恵美子さんの発言。失恋した女は北に向かいますよね。変えます。性行為した後のおちんちんはしなしなフライドポテトですよね。なんだね。言うわけないだろ。下ネタ嫌いなんだから、上沼さんは。ねえ。ラジオネーム、おまっとさんでした。銭形警部の名言。奴はとんでもないものを盗んでいきました。あなたの心です。変えます。そういえば、菊池亜美って、ちっちゃい帽子かぶってたよな。明日飲み行かない？もっと、めちゃめちゃじゃない、だって。ラジオネーム、本当か、これ。チーム大、ラジオネーム大だ俺。金田一少年の事件簿のセリフ。謎はすべて解けた。変えます。中身すべておかか。全然、ボキャブラだとしてもひどすぎるけど。ボキャブラだったら出れないからね、こんなの。ラジオネーム。歌にしよう。はい。ラジオネーム、シャンプーテーハット。本当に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 ライオンだ。近すぎちゃってどうしよう。可愛くってどうしよう。富士サファリパーク。変えます。チンコにアナルにうんこにパンティーションベンダー。日曜8時に騒いでる。後輩たちと騒いでる。無理。ギャラクシーショーいい加減しろ、なんで AKB のラジオバカにしてんだよ。違いますよ。ここですよ。違いますよ。ここですか？何言ってんすか？ここですか？ AKB で、うんことしょんべんの話しないでしょ。そういうわけないでしょ。あ、ここでよかったんですか？ラジオにチェコの大砲。チェコの大砲。残酷な天使のテーゼ、少年よ神話になれ。変えます。
5年前の表参道、北沢とラモスが喧嘩。よく覚えてんな、そういうことがあったんですね。ラジオネーム、チェコの大砲。今すぐ kiss me, oh, oh, go away, miss you. 大好きだよと笑ってね。変えます。アナルに麻婆、豆腐、ニュルニュル、注入、マグマかと思ったね。いや、それマグマだよ。アナルに麻婆豆腐なんて、もうマグマと一緒だもん、温度。すごいね、本当に。ラジオネームおまっとさんでした。夏の終わり、夏の終わりにはただあなたに会いたくなるの。変えます。赤のオナニー、青のオナニーを混ぜたら紫のオナニー。うん、聞かせるね。聞かないですよ。入ってこないですよ。引っかかるとこ。何なんですか。赤のオナニー。こっちのセリフですよ。いや違います。何なんですか。こっちで合ってるんですよ。うん、ラジオネーム。弟子の正彦。あなたに会えた幸せ感じて、風になりたい。変えます。ぐつぐつ煮えたちくわぶくわえて、タフになりたい。AV 女優虎の穴じゃないんだよ。いい加減しろ、ほんとに。はい。はい。頑張る。あ、さんさん。ラジオネーム、騙しやすけしん。カンティロー、テミフォン、トゥザペアビロン。変えます。パンツ一丁、ところてん、ごましよう。その後コーラー。え、コース、コース料理なんですか。パンツ一丁、来ましたね。ところで、ごましょう。その後コーラー。その後コーラーって何なんですか、これ。流し込んでんの、はい、どういうことで。何ですか。こっちのセリフだ。こっちですよ。わかんないですよ。なんだっけな、こっちが。解決してくれ。ラジオネーム、ドリンクバーメモリー。クリスマスキャロルが流れる頃には、うん、君と僕の答えもきっと出ているだろう。変えます。5番目のアナルが生まれる頃には3番目のアナルはバイトを辞めているだろう。どういうことなんですか。こっちの全然なんで真っ赤に言われるんだよ。 Slay Night Dreamer Live on air. Send us a message using the form on the Sunday Night Dreamer homepage. www.jfn.jp/dreamer. Sunday Night Dreamer.メール来てます。3年目の上着 FM 岩手。東京スカパラダイスオーケストラフューチャリング有吉弘行、楽しみですね、うん、とりあえず曲目はフォーエバーヤングで決まりますフォーエバーヤン、フォーエバーヤン、
ギャン。スカパラいない。スカパラいなくないですか。はい。はい。じゃないですよ。なんだそれ。ぶん投げてきて。大丈夫、弟子の正彦。平子さんはサバ缶持ってスカパラで一緒に演奏しないパパ、パコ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 。カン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 。できるんならやりますよ、それだって。オファーが来れば。ボヘミアン・ラプソディでもそんな一節あったな。楽しそうにみんなバンドの頃な、いろんなもん叩いて楽器して、わーってみんなで盛り上がって笑ってるやつな。スピーカーをね、揺らしたり、ね。そう、いい場面だな、あれな。いろんな手法でやってたんですね。まだその、大バンドになる前のなんかみんなで楽しく音楽作ってるって感じが、あれ、いい描写でしたよ、本当に。短歌ですね。五七五。自分の感じたこと、日常の出来事、31文字に整理して表現してもらいます。この前、有吉ベースっていう番組で、はい、いろいろやってたんだけど、はい、まあ、大喜利みたいなコーナーで、はい、まあ、ピンポンブーが出るコーナーやっててさ、はい、若手に、山本もいたけど、はい、短歌書けっつってね、面白い短歌をで笑わせてくださいみたいなのあったけど、やっぱりみんな若手が言ってたのがさ、七七ってなんだよ。五七五まではわかるんだけど、七七七なんだよ。七七七が出んっつって。全員学生の頭抱えてましたよ。なんでこの大喜利に短歌は難しいねっていう話があったね。とっさだとな、とりました。だから、まあ、とっさじゃないとはいえ、このみんな送ってくださってね、偉いなと思って、いつも感心はしておりますということだけ伝えておきます。はい、ラジオの4人家族。あなたから、もらった青春ラブレター、アナルに差し込み、死ぬまで話さず。戦時中の話かな。いや、戦時中でもないでしょ。五七五まで綺麗だったんですけどね、やっぱり。後半ですよね。七七がおかしいだろ、これ。おかしくなっちゃう、急に。本当だったら、あなたからもらった青春、ラブレター。うん、綺麗じゃない、うんうん、そうですね。アナルに差し込み、死ぬまで話さず。七七いらねえだろうっていうさ。そこなんですよ。ちょっと余分なんですよね。まあでもそういうことだろうな、満州とか行ってたんだろうな。いや、かといってアナル関係ないですね。思い出しますそれ。ラジオネーム池優。平日の割引あるからデリ呼んで、待ってる間に祝日と気づく。平日割引聞かないんですか。すいません、今日勤労感謝の日。そんな日に辛いね。辛いですね。大体偉いな。ね。あれだね、本当に TBS でね、はい、仕事をしてる時に、うん、結構仕事柄間が空くパターンの仕事が多いんですよ、ね、はい、それで、ね、うん、TBS の時ね、はい、ああ暇だなと思って外プラプラ歩いたりするじゃない。はい。はい、赤坂の街って本当に未だに戦隊マッサージが多くてさ。いわゆるビーチマットみたいなの敷いて、はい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 、そこに、まあ、パンツ一丁で寝て、うん、裸でローションいっぱい垂らされて、うん、わーっとやってくれるやつ、はいはいはい、めちゃめちゃ気持ちいいやつ、はい、仕事の合間にあれ行っちゃダメだよな。いつも迷うんだよ。くっとか唇噛みしめたやめてるけど、ローション残ってたらどうしよう、松村さんみたいなやつ。汗めっちゃるじゃん、ばっちゃん。いやー、そうだ、ローションですか。あんな風になりたくないからさ。赤坂の街っていうのは本当にグレーゾーンのマッサージ多くて、ちょっとドキドキそわそわしますね。ぜひ皆さん行ってみてください。まあまあ。ラジオネーム、アクセルライダー。タミネタのシュワルツェネガーに憧れて、風呂に潜りて、I'll be back。全部間取るなよ。ターミネーターのシュワルツネッガーに憧れて、うん、お風呂に潜って I'll be back、うん、タミネタのシュワルツネガーに憧れて風呂に潜りて I'll be back じゃないんだよ。いいね、これエンジェルありがとう。ダメよ、略しばっかり。ラジオネーム4人家族。ポコチンに
つける新型マラ時計、チローもソーロも平均目指す。叩いて襖。エロ動画、保存をせずに日々探す、一期一会を大事にせねば。うん、わかりますね。すごいわかる。うんうんうん、いや、保存しちゃダメだ。そうですね。俺はもう今ね、ずーっと毎日探してんのがね、はい、東京の街中でね、OL さんが昼休憩にね、はい、ちょっといいですかって言われるパターンのやつなんだけど、はいはいはい、その OL さんのお尻がでかいの。スタイルいいんだけど、お尻だけ、え、もうあの、よく言う、アリンコですかみたいな。はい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 、女王アリですかね。ブリーンしてる。それをね、まあ生涯で2回出会ったことあるんですよ。もう1回出会いたい。なるほどね。保存はやっぱりそれ中だるみの関係になっちゃいますもんね。 その瞬間もう1回出会ったらやっぱもうこれは運命だからプロポーズするしかないですか。なんて言うんですか。僕はケツがでかいのが好きです。警察、やばい、警察、あなたが好きだから。画面に向かってですか。画面に向かって関白宣言。病気だよ、病気。シチ、シチの部分でもう。いや、ジオネーム、田中誠志郎。インソリテ、インソリテ。数日経てば、もう立ちぬ。股間燃えず。春の息吹よ。陰謀を襲って数日経てば、もう立ちぬっていうのか、まあ、毛が立たんないね。股間燃えいず、春の息吹よ。そっから分かんなくなる。ちょっとよだれすぎじゃないですか、こっち側に。ねえ。ひどいよ。ラスト、チェコの大砲。シケモクに、なえたチンポを重ねてはまた立てることに感謝覚える。めちゃめちゃ以上です。Stay Night Dreamer Live on air。さあ、もう有吉弘行のサンデーナイトドリームお別れの時間近づいてまいりました。今日はラジオネームアクセルライダー、さっきのやつですね、タミネタのシュワレツェネガーに憧れて風呂に潜りたアイルビバック、これ T シャツあげときましょう、うん、アクセルライダーさんでございます。メール来ております。ラジオネームカニ太郎でござる。 FM 石川、平子さん、はい、僕を弟子にしてくれないでしょうか。うん、平子さんのことは嫌いですし、車に構えた態度は腹が立ちます。うん、ですがアイドルを見るためなら平子さんの付き人も苦ではありません。ぜひお願いします。うん、悪いやつじゃなさそうですかね。これぐらいの気概を見せてほしいです。いいですか。あの跳ね返りのね、いい顔ね。はい、俺も巨人賞に言われたのと最後お別れ師匠だな、同じセリフ。お前俺のこと好きじゃねえだろ。あの時はほど迷ったのはなかったな。似た「いえ!」っていうよりか、なんで俺のこと好きちゃうやろ。モフモフで済ましたけどね。だから家を待ってたんじゃないですか。そんなことがあるわけないじゃないですかっていう、ね、好きちゃうやろなあ。モフモフは、はいですよ、それもはいです、それは。いや尊敬してたな。でもあ、そうそう、そう詰められたらどうしたらいいんだろうと思ってさ。うん、そっか、うん、難しい。ラジオネーム味噌クリームコロッケ、フレディ・マーキュリーさん、明日の東京の天気教えてください。いや、これ難しいと思うな。エロおまたペロペロおまたペロペロチャラチャラララララ。死んだ、死んでるやつだ。今気づいたわ。穴落ちていいかげんにつくれ。マリオじゃねえか。お二人、ラストでございます。はい、ありがとうございました。ちょっと買い物欲に火がついた山本君、うん、はい、さっきあのボッテガモドキの
ビニールのお財布を、ね、辻さんに見せてたら、あ、辻くんじゃない、高井さんに見せたら、高井さん爆笑。恥ずかしい。ダサすぎて爆笑。ちょっと慎重したいと思います。ちょっとじゃあ、ちょっと近々行くのか、平井と、はい。ちょっとまた別で報告したいと思います。あ、そう、はい。年末とかできれば。わかりました、はい。じゃあお願いして、はい。まあ、じゃあ当分会わないんですかね、皆さんとはね。わからないかな。年末、まあ年末選挙系でいらっしゃればという感じでしょうか。はい、ということで、まあとりあえず、また会いましょう。はい、お願いします。お相手有吉弘行と、アルコ&ピース平子祐希と、タイムマシン3号山本浩二でした。また来週お会いしましょう。